皆さんおはようございます。スペースアートダンス TV で今日もエナジー全開頑張っていきましょう。この動画はダンス腕の使い方実践練習、上腕の振り方をマスターする練習動画になっています。ダンスにおいて腕の使い方はものすごくニュアンスに関わってきます。基礎基盤となってくる肩甲骨の可動6方向をマスターし、ネクストレベルを目指していきましょう。伸び悩みを感じる中で何かポージングが決まらないなとか、迫力が出ないなどに悩むことがあると思います。この原因で考えられることの一つとして、腕の使い方を疑ってみると改善につながっていくことがあります。腕っていうのは日常では無意識に半自動的に使うことが多い部位です。ですので、そのスタート地点となるボディの部分に意識を置くことでダンスに大きなメリットをもたらしてくれます。ムーブ、バランス、アクセントの全てにおいて効果を発揮しますので、ダンスキャリアの長さに関わらず掘り下げていただきたい内容となっています。今回のテーマである上腕の振り方、置き方を意識するとアウトプットの質感もかなり変わってきますので、ぜひ一緒にトライしていきましょう。本動画での上腕の使い方、肩甲骨の可動6方向について詳しく解説している動画も別動画でご用意しています。また腕の使い方シリーズとして、ダンス入門者初心者の方が腕の使い方の感覚をつかむための実践練習動画8本にわたって公開していきます。それぞれの実践編でどんな技術を使っているのか、利用しているのかということを解説している動画もご用意していきますので、知識の整理のために合わせてご覧ください。さらにダンスでの腕の役割や練習時に意識するとメリットにつながるという知識をまとめた特別解説動画もすでに公開していますので、全体像を理解したいという方にはおすすめです。関連動画は概要欄にリンクを貼っておきます。スペースアートダンス TV ではダンスレクチャー動画はもちろんのこと、筋トレやストレッチなど皆様の私生活にもお役に立てる情報をお届けしています。チャンネル登録、グッドボタン、通知ボタンも押していただけるととても嬉しいです。さあ、いよいよスタートですが、練習前のウォーミングアップでも使えるような内容になっています。見た目は地味なんですが、やってるときついのが分かってくると思います。ボディまでしっかりと使っていきましょう。それではいきます。5、6、7、レッツゴー。それではメニューの流れを解説していきたいと思います。今回の実践メニューの目的としては、複雑に動きを絡められる腕の動きを簡略化して頭を整理するために、肩甲骨と上腕の動きだけに絞ってコントロールをしていこうと、前腕の動きまで後々つなげていけるベースとなってくる練習となっています。今回は8つのパートに分かれています。肩甲骨の動きは6方向ありますので、それを順番に覚えていってください。まず大前提として、中指を肩にくっつけるようにしてみてください。この姿勢で上腕を振っていくような練習になっていますので、少し地味なんですけれども、確実に後から効いてくるので練習頑張っていきましょう。それではパート1の動きです。まず準備をしていただいて、肩甲骨を上げると下げる、はい、挙上と下勢と言いますが、上げると下げる、これを練習していくために、まずはアップの動きで、アップ下げる、アップ下げる、これを1、2、3、4という形で練習してみてください。
これを 2way と行った後は今度はダウンでやっていきます。リズム変換使っていただいてしっかり止まっていきます。そのまんま腕を振ってもらってダウンで上げる、はい、そして下げる、上げる、下げる、上げる、下げる、上げる、下げる。まずは肩甲骨の動きに集中していただきたいので、無理に胸を稼働させることよりも膝をしっかりとリズムキープするというところを中心にやってみてください。そしてできればなんですけども、上腕を大きく振っていけるようにしながら、上げると下げるをしっかりと両立できるようにしていけたらベストです。それではパート3、パート4へと移っていきましょう。パート3、パート4では内転、肩甲骨を開いていく形ですね。そして外転、はい、肩甲骨を寄せる動きですね。この2つでリズムを取っていきます。パート3ではアップからいきます。閉じて開いて、これを1カウントずつ5、6、7、8。それではパート4です。今度はダウンの動きです。入れ替えるときはリズム変換使っていきましょう。アップの動きで止まったらダウンに移っていく。2、3、4、5、6、7、8。内転外転の動きはアップダウンに干渉しやすいので、胸の動きを一回捨てちゃってもいいと思います。しっかりと膝でリズムキープを行うようにしていきましょう。さあ、それではパート5、パート6に移っていきます。肩甲骨の動きが上方回旋、そして下方回旋というふうに少し円の動きを描くような動きになっていきます。肩甲骨を上げながら寄せていく、こういうイメージですね。そしてここから下げてこっち側に寄せていく、こう肘を絞るような形が下になってきます。パート5ではこれをアップのリズムでやっていきます。7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。パート6ではダウンのリズムで上方回旋、下方回旋です。やっていきましょう。7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。もしも感覚的にこういう回転の動きが分かりづらいという方がいましたら、片方だけでやっていくのもありかもしれません。こういうふうに少しボディに干渉を入れちゃうと動いている感じっていうのが分かります。この際肘を動かすのではなくて、しっかりと肩甲骨を動かしていくということを片方でやっていくと理解しやすくなると思いますので、片方ずつっていうのが最初の段階で、両方いけたらレベルアップしていくといいと思います。それではパート7に移っていきましょう。ヒップホップなどをはじめとしたダンスでは腕を L のように使うということも結構頻繁に行われますので、この時にね、手先だけ使ってしまうと迫力がなくなってしまうんですけれども、脇の下、つまり肩甲骨から動かしてあげると少し迫力も増しますし、リズミカルに見えていきますので、肩の使い方、肩甲骨の使い方覚えていっちゃいましょう。実践動画ではダウンだけでやっています。ここから L の字を描いて、そう、少しだけ横に振るような感じにすると分かりやすいかなと思います。これを1カウントで1、2、3、4、5、6、7、8。この時にパターンとして回してきますよね。下方回旋から挙上、上に上げるだけでもいいですし、もし好みに合わなければ下方の回旋から上方の回旋までつなげていってあげる、こういうイメージですね。ここからこうと、ここからこうですね。この違いを、2つともゲットしておくといいと思います。1、2、3、4、5、6、7、8。今のように少し上半身が揺れるようになると回線が入っているということになります。そして肩の動きがこういうふうにね、逆にスイングしていくようになりますので、この辺のタイミングをつかむ練習にもなっていくと思います。さあ、それではパート8になります。最後は回転を練習していきましょう。ダウンのリズムで片方ずつ後ろに後ろに回していきます。これをシングル、シングル、ダブルで行っていきます。シングル、シングル、ダブル、シングル、シングル、ダブル。こちらの方も L 字と同様に肩を上げて回して、下げて回して、この動きだけにしてもいいですし、わざと回旋ですね、こことここを入れながら回していく。そうするとボディまで干渉するようになっていきますので、どちらでもお好みの方選んでいただけるといいなと思います。当然回旋の方が難しくなっていきます。7、8、1、2、3、4、5、6、7、8。
最後に実践メニューの中では入れられなかったんですけれども、肩を回転させる動き、他にも3つパターンが考えられると思いますので、ぜひねそちらの方も練習していただきたいと思いますので、動きの方を別撮りしましたので、ぜひ参考までにご覧ください。さあ、それではメニューの流れをお伝えしきったことになります。今回の目的、もう一度おさらいしておきましょう。肩甲骨の6方向を稼働させる、これをマスターしていきたいということですね。上げる、下げる、そして内側、外側、そして上方に回旋、下方に回旋、はい、このように6つの動きをうまく組み合わせることによって、ダンスにおいてニュアンスを作っていくのにプラスになると。さらにプラスして、その先に上腕、ここの腕の上の方ですね、こちらをつけることによって、後々この先に腕を伸ばしていくということに役立てていこうということです。腕の使い方がなかなか決まらないよという方の中で、腕だけをこのように動かしてしまうからボディが全然動かなくてかっこ悪いよねとか、肩の動きを過緊張を起こしてしまう割には肘から先だけが動いてしまってかっこ悪いよねとか、いくつかのパターンが考えられるんですが、すごく大事なのは腕を上げるときにコアから働いて動かすことです。ですので肩甲骨を定めたら、一番難しいその先に肘をつけてあげると。これがいろんな位置に行きますね。内側であれば肘を先につけてあげると、外側であれば肘を後ろにつけてあげる。こんな風にこれを練習しておくと、一番重いところを練習できるようになりますので、次のレベルに行った時に役に立てる基本、基盤となってくる練習だと思ってください。絶対にやっちゃいけないのは肘だけを振るっていうことですね。肩甲骨ごと動かしていくということを意識してみてください。そのために胸のアップダウン、少し雑になっちゃったり減っちゃっても構わないので、ぜひね肩甲骨に意識を置く、次に上腕に意識を置く、この2つだけは忘れないように練習してみてください。それではメニューの流れ終わりにしたいと思います。皆さんお疲れ様でした。上腕の使い方、実践メニューの方はいかがでしたでしょうか。大前提として、体幹部がある程度強く使えるようにしておくということができていないと、なかなか全身で連動したムーブっていうのはできないので、コアで取るリズムトレーニングは欠かさないようにしてくださいね。やはりおすすめは胸のアップダウンです。それでは簡単に復習していきましょう。肩甲骨から上腕を振る練習で、今後前腕や手先までつなげるための基礎となる部分を練習していきました。肩甲骨の可動は上下、内外、そして上と下の回旋、この6つがあります。 L 字に振っていくことで左右違う使い方をするということも学んでいきました。肩甲骨を前後に回転させていくというのも頻繁に出てくる動きですので、練習メニューに取り入れました。関連動画として本動画の肩甲骨の6方向や上腕の振り方について詳しく解説している動画も別動画で公開していきます。また腕の使い方シリーズとして実践メニューを8本、それぞれの実践編でどんな技術を利用しているのかということを解説している動画もご用意していますので、知識の整理のために合わせてご覧ください。さらにダンスでの腕の役割や練習時に意識するとメリットにつながるというまとめた知識をお届けする特別解説動画の方もすでに公開済みです。全体像を理解してから取り組みたいという方にはおすすめの内容となっています。関連動画はすべて概要欄にリンクを貼っておきます。スペースアートダンス TV では皆様がエナジーあふれるダンスライフを送れるように、そして少しでもハッピーにつながるように動画を作っていきたいと思っています。チャンネル登録、グッドボタン、そして頻度高く更新もしていますので、ぜひ通知ボタンも押していただけるととても嬉しいです。いつもご視聴いただいている皆様、本当にありがとうございます。ダンスにおいての腕の使い方って、悩む方がとても多い割には根幹的な解決策って分かりづらいって感じますよね。今回の実践メニューは肩甲骨から上腕、これを稼働させていくだけなんですけれども、ここが基礎基盤となってくるんだと気づかない人は多いのではないでしょうか。ダンスセンスがあるなっていう方いらっしゃいますよね。こういった方っていうのは確実にこの肩甲骨を稼働させるのがうまいです。しかしそれもご本人は感覚的に半自動的に行っているものなので、自覚はないのかもしれません。自分の後ろ半分、背面の意識っていうのはすごく難しいスキルとなってきますが、一度意識してマスターしてしまえば一生ものの宝物になっていきますし、日常生活でもかなり役に立ちます。
ぜひ肩甲骨と上腕を意識してご自身の理想に近づくためのお役立ちになっていればとても嬉しいです。次回のテーマは腕を出す方向を整理して練習していく動画を公開していきたいと思っています。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。Thank you.